8時半、今から黒ト尾根貝岳の登山口から登ります。神社でお参りしてから登り始めます。あっちが八丁尾根、右側。
うん。よいしょ。はい。
よいしょ。しばらく黒戸山のトラバースです。よいしょ。5合目の小屋跡です。前小屋あったらしい。うわ、太陽出たね。はい、5合目に着きました。よっしゃー、休憩。5合目出発。よし。下は明るいね。寒くなってきた、逆に。
暗い。やったら来たよ。よいしょ。うん。はーい。来たよ。はーい。あ、どうぞ。あ、はい。あ、どうぞどうぞ。遅いんで。ありがとうございます。はーい。前ね、もう山頂行って帰ってきたんだね。早い。あの山を越えたら、今日の目的地の七条小屋です。うわ、雨だ。よし、一登りだ。頑張るぞ、もう。
はい、オッケー。うん。あそこが一番急なはしご。はい。はい、どうぞ。ああ、急なはしごです。これ滑んないように気をつけてね。うん。はい。着いたよ。
市場小屋到着。ここトイレね。うん。他の人はお金いらないはず。やべえ、両手塞がっちゃった。いけるかな。いけるよ。大丈夫。なんか体幹で耐えてやる。おお、むむ。よいしょ、よいしょ。いや、晴れたね。よいしょ。あ、夕飯代払った？まだか。そうだ、じゃあ、後で聞こう。うん。雨なのでやめました。はい。うん。下山開始です。雨の中、はしご下るのはちょっと怖かったです。
おー。刃渡りです。
は。上。うわー、やばい、この葉っぱが滑るね。ぬるぬるパーティーだ。ああ。まあこうなるわ。やば。で、右から行った方がいいのか。やば。泥まみれ。これは無理だ。佐野平到着です。まず先に行きます。
晴れてきました。なんか晴れてきました。ちょっと悔しい。お、川の音が聞こえるね。
俺結構来たよ。계산 완료.